兄弟姉妹で上の子より下の子の方が美男美女になる確率が高いと感じるんですが、どう思われますか？あんまり皆さんご存じないと思うんですけど、人の見た目って仕草とか髪型とかファッションセンスで多分 3-4割変わるんですよ。要はその、ハゲてるともうハゲてるっていう印象になって、かっこいいかどうかっていう評価に変わらない、そっちの評価に行く前に、ハゲで終わっちゃうんですよ。で、デブだとデブで終わるんですよ。デブだけどかっこいいとか、デブだけど美人ってなる人もいるんですけど、デブっていう時点でもう評価切り捨てる人がいるんですよ。例えば渡辺直美さんって実は顔整ってるんですよ。でも、あの人ってデブっていうだけで評価されちゃうんですよ。で、なんでその次男とか次女がうまくいくかっていうと、次男次女って長男を見てるので、立ち回りがうまいんですよ。なので、こういう表情をした方が人に好かれるとか、例えばその、笑顔が多い方が人に好かれるとか、立ち振る舞いで人に好かれるっていうテクニックは次男次女の方が、長男長女っていうのを見て、あ、これは失敗するんだとか、これはうまくいくんだっていうのを学んだ上でできるので、結果としてモテやすいんですよ。モテやすいっていうのを美男美女と多分誤解してるんだと思うんですよね。女性からただのいい人認定されて、いつも思いが一方通行になってしまいます。何かいい方法はありますか？本当に申し訳ないんですけど、多分顔だと思います。性格の良し悪しって、そんなに重要ではないんですよね。もちろん長く付き合い続けるのであれば、生活はいい方がいいと思うんですけど、例えば、すげえイケメンの人って、まあアイドルとかもそうですけど、性格悪かろうがモテるじゃないですか。で、その子付き合ってって、やっぱ性格悪いから別れようとか、この人なんか金稼げないから別れようとかあるんですけど、付き合うかどうかは、やっぱ見た目大事です。人を振るときは、いい人なんだけどねとか、フォローします。なので、あなたがどんだけ性格悪くて、不細工で気持ち悪いから振りたいと思っても、その後トラブルになるとめんどくさいから、いや、本当に性格がいいから友達でいたいみたいなことを言います。もう二度と会いたくねえし、連絡もしてくるなみたいなことは言いません。なので、頑張ってその、見た目の清潔感っていうのをつけるといいんじゃないかなと思います。で、最近ね、男性って、顔の構造より、その、服装とか髪型とか清潔感っていうので、結構ごまかせるんですよ。なので、その、なんか、それなりの美容室とか行って、清潔っぽく見える髪型にしてくださいって言って、で、それなりの服屋さんとかに行って、全身言われたもの買ってください。多分センスないんですよ、見た目の。なので、もう、センスのある美容師さんに完全に任せて、センスのある服屋さんに完全に任せるっていうので、センスを外注してみてください。経験少ないので風俗行きたいけど、病気が怖いです。行かなきゃいいんじゃないの？安全な風俗教えてください。童貞ではないです。行かなきゃいいんじゃないの？別に経験が少ないからとして、別にいいんじゃないの？経験があるからモテるわけではないです。多分、彼女いない方だと思うんですよね。で、その、彼女がいない理由が経験がないからなんか物おじじしまうみたいな勝手な理由になってると思うんですけど、まず、あなたがモテないのは経験が少ないからではなく、ブサイクだからです。イケメンだったらもうモテてます。で、金持ってたらもうモテてます。なので、金もなくてブサイクだからモテてないですと。そこで多少風俗に行って、その性的な経験を得たとしても、ブサイクであるし金がないという事実は変わりません。なので、今やるべきことっていうのは、清潔感と話しやすさ。なんでか知んないですけど、清潔感があると、ブサイクでも許してくれるっていう謎のルールがあるんですよ。要は、清潔感さえあれば、多少のブサイクでも、横にいても文句言われないっていうのがあって、あとはそこで、自然な会話で仲良くなれるかどうかなんですよ。なので、まず清潔感で横にいても嫌われない状態を作って、で、自然な会話っていうのを訓練するっていうのをやればいいので、会話に関しては、多分その出会い系サイトだと難しいので、オンラインでお金払うと英語を教えてくれますみたいな人がいるじゃないですか。あんなんで異性の人とかにわざと行って、で、その授業を教えてもらう体で、まあその間、その英語の授業とかやると思うんですけど、でもその合間の時間とかに会話多少するじゃないですか。で、そういう感じでその普通の人と会話をする訓練っていうのをするといいんじゃないでしょうか。